1月31日、ルセラフィム公式からファンミーティング開催が発表されました。2023年3月18日と19日の2日間開催されます。フィアナダ 2023SS とまるでファッションショーの開催告知のようなロゴを公開し、早速話題となっています。結構急なお知らせでびっくり。韓国開催だよね。本国ペンミかな。ルセラちゃん人気すごいから日本でもやってほしい。と早速ルセラフィムのファンミーティング開催にファンが湧いています。2日目の3月19日といえばルセラフィムメンバーの桜の誕生日ということで、メンバーやファンたちと桜の誕生日を祝うことができるのではないかと期待が高まっています。また桜にちなんだステージを披露するのではとも言われています。以前夢でキスミーを楽屋で歌うチェウォンやウンチェが、夢でキスミーを本気でやりたい、ファンミーティングでやったらダメと桜に聞くと、やってよ、喜んでくれるよと話していました。そこからファンミーティングではそれぞれの物語がこもったステージを披露するのはとウンチェが提案し、夢でキスミー以外もバレエや声楽、合唱団をやろうよとメンバーたちで盛り上がっていました。実際にどのようなステージや企画が準備されているのかは不明ですが、きっとファンが楽しめるステージを準備してくれていますし、桜の誕生日なのですごく盛り上がりそうな予感がしますね。まだ開催国や会場など詳細は出ていませんが、多くの方が韓国での開催を予想しています。ですが SS という記載があることから AW もあるのではと期待しているファンもいます。もしかすると AW では日本でのファンミーティング開催もあるかもしれませんね。本当に忙しいスケジュールの中、いつも素晴らしいステージを披露してくれていますが、ファンミーティングでまた違ったメンバーの姿やステージが見られるのが楽しみですね。